中がなびらインタンジャデバンデスの時間となりました。時計の針は11時を回りまして、6月の17日火曜日、旧暦のうちなぐ海では5月の20日の冬便というわけでございまして、お送りしていきますインタンジャデバンデスよ。今日もですね、頑張ってまいりたいと思いますけども、さあ今日はですね、ルーチユンタンジャでお届けしていこうというふうに思っておりますね。久々のゲストなしということでございますので、1時間お付き合いをいただきたいと思いますけれども、今日はですね、まあ日頃いろんなね情報を私たち FM タンに来るわけなんですけども、そういうこともお伝えしながら、やっていきたいなと思っておりますのでね、お付き合いいただきたいと思います。さてしかしね、この天気ね、ちょっと晴れ間が見えてきまして、お今日はもしかするとって思うんですけどもね、ちょっとこの後なんか天気もぐずつきそうでございます。この後お天気もお伝えしていきましょう。さあお送りしていきますユンタンジャー出番ですよ。今日はルーチユンタンジャーでお届けしてまいりたいと思っておりますけども、さあたった今11時沖縄気象台発表の天気予報から先にお伝えしましょう。本日の日中の最高気温は31度、昨日も30度でしたけれどもね、車乗りますとね、うわまたこんな感じかっていうね、いつも皆さん思うんじゃないでしょうかね、ムッとくるあの暑さ、これから長く続いてまいりますよね。はい、しかしながら風は南西の風やや強くということでございまして、ちょっと南側の窓を開けるとちょっと涼しさを増すというような感じがいたしますよね。お天気の方は晴れ、夕方から雨、ところにより夜雷を伴うということでございまして、この天気もですね、日中まあ雲はあるけれども、お天気はまずまずという感じでございますよね。この後夕方6時までは 50% となっております。夕方6時から、深夜12時までも 50% という風になってますから、ところどころで、まあ、雨降っちゃうのかなという感じがいたしますよね。はい。夜の、夕方お出かけの場合は、お洗濯物とかは取り込んでた方がいいかもしれませんね。はい。お天気の方はこんな感じで、若干風が強いですから、海上も波の高さが 2.5 メートルということでございますのでね、まあまあ、風が強いなという感じでございますよね。お気をつけいただきたいと思います。外気温です。東シナ海には梅雨前線が東西に伸びており、雲が広がっております。沖縄地方は高気圧に覆われて、おおむね晴れております。ね。本日17日は沖縄本島地方、先島地方では南から湿った空気の影響により次第に曇り、沖縄本島地方では夜は雷雨のところもあるでしょうね。
夜はやっぱりライブなんだね。最近ちょっと夜雨っていうのが多くなりましたよね。そんな感じがいたします。明日18日梅雨前線が南下してくるため沖縄地方は曇りで、午後には一時雨が降り、ところによって雷を伴うでしょうということになってますね。海上です。沿岸の海域は沖縄本島地方と先島諸島では波が高くなっておりますので、海上や海岸付近では高波に注意をしてくださいということでございまして、また沖縄気象台の方からはですね、今週末、はい、21日頃から約1週間ほど、かなりの高温になるということでございましてね、暑くなりそうです。まあ先ほどもねお話しましたけども、本日も30度、ということでございますからね、ちょっと湿ったりするとね蒸し暑くなってきます。よってですね、熱中症対策まだ早いでしょっていうかもしれませんけれども、いやいやいや、そんなことないですよね。こういう時こそね、なんか体は大丈夫みたいだけどっていうことで、なんかもう蒸し暑くて、体はですねもうこうなんていうの、汗をかいてるわけですよね、そしてこう水不足になったりとかいう感じがするわけでございましてね、ぜひともね皆さん熱中症にもお気をつけいただきたいというふうに思いますね。はい。そして、なんかね、来週あたりですかね、ユミタンさんもちょっと水不足になる、水不足ってわけじゃないですけどね、まあ、工事のために、断水になるということでね、情報が入っておりました。どこに行ったのかな、なくなってるな。あれ、まあいいや、まあ後でまた後ほどねご紹介していきたいと思いますけども、まあそういう風な、お天気でございます。はい、まあ与えられたこのお天道様の太陽の恵みを、十分に生かしてね、過ごしていただきたいという風に思いますね。よろしくお願いいたします。さて、この放送は地上波 FM78.6MHz、 そしてインターネットでも映像を交えながらお届けしております。 FM タンのホームページで見ることができますので、こちらの方もご覧になってください。ホームページというと、今、読谷村ではですね、第431回読谷村議会6月定例会が開会しております。まさに今やっておりますよね、本日も10時からスタートしているわけなんですけれども、今日の一般質問、今日火曜日でございましてね、昨日もね行われておりました。昨日の一般質問はですね、伊波淳議員、山城正規議員、国吉正和議員、山内正則議員、伊佐新部議員ということでね、昨日ちょっとご案内しなかったのでね、この、皆さん方の一般質問はですね、インターネットで映像を交えてお届けしております。読谷村議会バナーをクリックしていただけるとね、見ることができますのでご覧になってくださいね。昨日もねお電話がありましてね、浦添の方から、読谷村議会見たいんだけどとか言って、今見れないんですよっていうことでね、たまたまですね、お昼休みでありましてですね、はい、12時から1時半まではお昼休みで、1時30分からだいたい午後は開会しますのでね、1時30分になりますとまたオンエアになるわけでございまして、ライブで見ることができますのでね、ぜひそちらの方もご覧になってください。でまたしばらく経ちますとね、バナーの方にもですね、過去の動画も貼り付けをしていきますので、まずはライブでお楽しみいただきたいというふうに思いますね。さて本日6月17日の、一般質問3日目、本日は5名の議員が一般質問を予定しております。まずは大城幸春議員、そして、津波子菊江議員、3番目が、遠山勝義議員、遠間良二議員、城間勇議員が質問いたします。すでに午前10時から開会しておりまして、今日も傍聴席にはたくさんの方々がお見えでございましたのでね、私も先ほどちらっと拝見させていただきましたらね、傍聴席にもたくさんいらっしゃいましたよ。ぜひ皆さんもね足運んで、読谷村議会どんなことをしてるのかなということもね、聞いてみてはいかがでしょうか。またどうしても足運べない方はですね、読谷のホームページで、ぐっと下に降りていきますと読谷村議会というバナーがございますので、そちらをクリックしていただけると見ることができますよ。はい、読谷村議会は明日までというふうになりますのでね、ぜひ一度足を運んでいただきたいというふうに思います。よろしくお願いいたします。さあそして、もう一丁、はい、実は先日、まあ、新聞にもね、週末日曜日そして月曜日にも、掲載されてたようですけれども、実は読谷村ね、
ヒミタン村の、まあ、名誉村民でもあります、ヤラチョウビョウ氏、ね、いらっしゃいますよね。もうヤラチョウビョウさん亡くなられてかなりなるわけなんですけれどもね、このヤラチョウビョウさんのですね、まあ、検証事業というのがスタートしておりまして、その第2回の、検証事業推進規制会総会が行われました。はい、14日土曜日、私もですねこちらの方に参加させていただきまして、いろいろとお話を伺ったわけなんですけれども、もう大先輩方ばっかりでですね、私は多分俺が一番若いんじゃないかなと思うぐらいちょっとドキドキしながら先輩方に混ぜて座ってたんであるわけなんですけどもね。はい、まあご挨拶もいただきながら、規制会の会長の山内徳信さん、そして、石名電池読谷村長などなどがですね、ご挨拶いただいて、まあ、我が読谷村の誇る、やら長病氏の、規制会総会についてのお話を言わされたわけなんですけども、そんな中で、まずやら長病氏ね、どういう方なのかということを、まあ、お伝えしていきたいなと、かいつまんでですね、私の方でご紹介させていただきます。ヤラチョウビョウ氏はですね、太平洋戦争後はアメリカ占領軍統治下にあった沖縄の苦難の歴史を、転換させた教育者、政治家である。1902年12月13日に読谷村、あざ瀬那覇の川平、川平と書いてね、はい、そちらの方で、お生まれになられたと。その後、渡慶市尋常小学校、ユンタン山尋常高等小学校高等科を卒業しました。しかし進学の志かなわず、渡慶市尋常小学校に、まあ、お仕事としてね、まあ用務員みたいなもんですよね、そのお仕事をされました。勉学への情熱は失せることなく、苦学の末沖縄師範学校、そして広島高等師範学校を卒業したということで、すごい勉強家だったんですね。まあ、その後、教員を歴任されましてですね、終戦後台湾から、引き上げてですね、現在の名護高等学校であります平良高等学校、そちらの方に教官になり、知念高等学校長の校長、学校の校長ね、そして沖縄軍統政府文教部長、これは、今でいう、教育長みたいなもんらしいですね。はい、そういう 役席をですね経て、この沖縄の子どもたちのためにっていうことですね、全沖縄子どもを守る会会長を歴任されたと。その歴任の中で、戦災校舎復興のための、キャンシンエさんをねを、とともに6ヶ月にわたり全国を行脚し、この沖縄の実情を強く訴え、本土各地から愛の教具として、教育教材備品などをですね、全国から、支援をいただいたということで、そして沖縄の教育はですね、馬小屋校舎改築運動への原動力にも、まあ、なったというふうにも、こちらの方に記されております。まあ、日本政府を動かして、教職員の研修制度など、本土大学への自費国費留学制度、教科書教材の安定的供給の契機となったと。また沖縄県教育会館、白荘旧沖縄少年会館建設にも尽力した。素晴らしいですね。教育は闇を照らす一条の光であると理念に基づき、真に恒久平和と民主主義を希求し、沖縄の教育の、礎を築いた、ね、そういうふうに教育界でもこれだけの方なわけですけども、まあ皆さんご存知の通り、この方は、沖縄のですね、まあ史跡、何ですか、高専琉球政府行政史跡というタイトルなんですけど、復帰後のですね、初代沖縄県知事を歴任したというふうに、素晴らしいね、読谷村出身の我がユンタンジャの大先輩であるわけなんですよね。もちろん、そういう方はね、1989年に読谷村名誉村民の称号を授与されたということでございまして、沖縄県においてもですね、まあ、94歳で平成9年にお亡くなりになったんですけれども、不滅の功績と称えられて、戦前戦後を通して初めて県民葬が行われたという素晴らしい功績をお持ちの方でございます。よって、三田村の皆さん方、大先輩方がですね、いち早く、まあ、やら長病検証事業を立ち上げようということで、今回の、この組織が立ち上がったというわけなんですね。さあ、
お詳しいまたお話もね、今後また続けて私の方もですね、お伝えしていきたいと思いますけれども、ぜひともですね、これからのご協力を皆さんお願いをしたいと思います。もちろん、お金の協力もね、よろしくお願いしたいと思います。いろいろとね、寄付金皆さんにね、ご協力をいただきたいということでございますので、募金活動の際はご協力をよろしくお願いしたいと思います。さあ、それでは一旦コマーシャルを挟みます。しておりますインタンジャー出番ですよ。なここでですね中継が入りまして、電話中継なんですけれどもね、私どものスタッフが現在ちょっと村内ね走ってるということでございましてですね、この前は比嘉雅也の方がですね、村内からこの番組で、ちょこっと中継を入れたわけなんですけどもね、プチ中継を今日は、私どものスタッフの一人前川鈴鹿が言ってるようでございますね。鈴鹿はどこに行ってるんでしょうかね。呼んでみましょうかね。鈴鹿はい、はい、聞こえますよ。うん。はい。おう。はい。大鳥バスで。あ、なるほど。はい。うん。はい。朝8時から、結構早い時間からでしたけれども、どちらの方に行かれたんですか？うん。うん。うん。長浜ダムまで歩いて。なるほど。そうだね。湖があってダムがね。はい。
うん。うん。なるほど。長浜ダムは、よかった。そうですか。まあ景色もそうなんでしょうけど、まずは大鳥バス？え、どうでしたか？大鳥バスはよく乗りますか？大鳥バスはよく乗るの？うんうんうん。はい。なるほど。あー。はいはい。ええ。あ、ちゃんと一応パスは見せてね、でもね。なるほど。顔パスであってもね。あー、なるほど。そうですか。大鳥バス乗り心地はどうでした？うん。あー。あ、そうか、運転してるとね、あちこち、よそ見はできませんからね。うん。うん。今、ガンガンって言おうとしたでしょ、あんた。ああ、いい感じに聞いてて。そうですか。じゃあ、熱くもなく、はい。まあ、ちょっとした、その、観光バス気分になれるっていう感じかな。おー。うん。なるほど。そうですか。で、もう、長浜地区で降りて、まあ、徒歩で歩いて、で、いろいろその、まあ、取材っていうことあると、まあ、長浜ダム行ったり、他にどちらか行かれました？うん。うん。おぉ。ええー。うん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 。あー、ちょっと古民家風な感じの。そういうものがまだ残っているという。うん。うん、うん。うん。あー、そうですね。セメント瓦みたいなね。はい。うん。なるほど。まあ、スズは今いくつだったっけ ?23 ね。なるほど。じゃあもうほんと昔の、まあ、建物っていうのはなかなか見る機会ないでしょうからね。離島に来てる気分。なるほど。そうですか。はい。この後はどちらの方に行かれるんですか？うんうんうん。うん。はい。なるほど。なんてなんて領収書聞いていいですか？バカモン、そんな金あるわけねえだろって。え、マサイが言ってるんだな、これな。あ、マサイに怒ってもらえ。はい、なるほどね。じゃあ今はもう渡月方面とかあの辺を今度また午後は、うん、ザキミ方面も、うんうんうん、今日は一日。なるほど。もう取材いっぱい。あ、なるほどね。そうですか。はい。満喫という言い方はちょっと遊んでるようにも聞こえないでもないですけど、まあまあ、楽しみながら、取材をしっかりね、やっていただきたいなというふうに思いますね。はい。まさやにもちゃんと仕事してちょうだいって言ってね。よろしくお願いしたいと思いますね。はい。じゃあ、まあこの後、まあ、取材をしながらということでございましてね、またこういうレポートができることを楽しみにしておりますが、まあこの番組ではもうないでしょうけれどもね、いろいろとまた情報をね、それぞれの番組、まあ、すずもね番組を、やってますよね、そういう時にまた読谷の情報などを発信していただければなと思いますので、はい、よろしくお願いしたいと思います。はい、じゃあどうぞお気をつけて、はい、頑張って取材なされてください。大鳥バスの運転手さんにも安全運転でということをよろしくお伝えくださいね。はい、ありがとうございました。お疲れ様です。はい、いってらっしゃい。はい、ということでですね、取材をしております比嘉雅也と前川鈴鹿、今日は前川鈴鹿の方でレポートしていただきましたけれどもね、
やっぱりオートリバスを活用するっていうところにちょっとポイントをね置いているわけなんですけどもね、今回、まあ、私どものプロジェクトの中で、オートリバスを活用した何か、できないかなということでね、いろいろとこうオートリバスを活用して、取材をしたりとか、またいろんな企画を企てようというのが、まあ、あるわけなんですね。まあ、頑張っております。ちょっと暑い中ではありますけども頑張っていただきたい。でもそんな中で、オートリバスをね今日はフリーパスでということでありますが、パスポートっていうものがね販売されておりますので、バスに乗りますと運転手さんの方からですね購入することができますので、ぜひね、皆さんもそういう、時には地元のですね、ローカルなバスに乗っていただいてね、目線が違うと、前川鈴鹿もおっしゃっておりましたけれどもね、いろんな日頃見えないものが見ることができますので、ぜひとも一度は乗車していただければなというふうに思いますね。よろしくお願いいたします。さあそれでは、支援まで一曲お届けしたいと思いますね。なかなかこの番組でも曲をかけることはないんですけどもね、ユンタンジャの曲ばっかりお届けしておりますが、はい、まあ、そういう時じゃないとかけられないからね、またね。はい、じゃあ今日はですね、山内美恵子さんの曲でいきましょうかね。かりゆしのユンタンザという曲がございますので、CM までお聴きください。昔から名前に
はい、お送りしておりますユンタンジャ出番ですよ、この放送は地上波 FM78.6MHz、 そしてインターネットでも映像を交えながらお届けしております。 FM タンのホームページで、スマホでもご覧になることができますので見てやってくださいというわけでありましたね。まあ、毎日毎日こうゲストを迎えての1時間なんですけども、今日はルーチユンタンジャということでございましてね、お届けしてるわけなんですけども、はい、まあたまにはこうね、一人でこう、くっちゃべるのもいいわけでございまして、月に1、2回はね、こういう時間を置いてるわけなんですけどもね、あ、そうそうそう、忘れないうちに、昨日、FM 宮古さんがね、見えておりましてですね、いろいろとお話をさせていただきましたけれどもね、その時にメールがね、来ておりましたね、番組終了間際に入ったんですね、一本。はい、お礼メールでございましてね、ご紹介しておきましょう、メール読んでくれてありがとう中曽根さんということでね、宮古守くんこと山口すな子でしたフルネームできましたね。あ、これ読んだらダメだったのかな、大丈夫かね、またねーということでね、いつも聞いてるよ仕事中ですがっていうことでね、いやいやもうね、お仕事しながら、ちょっとお邪魔ならない程度にインタクしておりますから、はい、邪魔しないようなボリュームで聞いてくださいね、都の素敵なお二人によろしくお伝えくださいということで、もう書いちゃいましたけどね、すいません、でもありがとうございました、メッセージいただきましてね、山口すな子先輩でございました、僕の先輩でございますけれどもね、もう今でも思い出しますね、すな子先輩というとね、確かあの高校、そうそうそう、読谷高校でね、生徒会でなんか研修に行ったんですけど、その時にね、体育館でこう夜こうレクリエーション大会かなんかやるわけ、大会かなんか、なんか教えるのかな、はい、そんな時にね、このすな子先輩がね、もう生徒会でもうめちゃくちゃテンション高い姉さんだったんですけどもね、今でも忘れないですね、あの時のこう面影っていうかね、学生の時の、はい、先輩のことは。まあそういうわけでありました、今日はね、あ、今日じゃない、最近はこの宮古を守るくんでね、頑張っておりまして、先日もね、もうなんでこれとこんなうまいんだと思うぐらいな、やっぱりあなたでしたかっていう感じでしたけれどもね、頑張っていただきたいと思いますね、これから地域貢献活動をねなされているということでございまして、はい、というわけでメールありがとうございました。また番組暇な時はね、休憩がてらメール送ってやってくださいね、はい、よろしくお願いいたします。そこで、はい、今、あ、今日聞いてなかったら残念だけどな、はい、リスナープレゼントをご用意させていただきました、ご紹介しましょう、紫村、ね、レストラン大気武家屋敷ジャナテから、お食事券でございます、ペアで2組の方にご用意しておりますので、ぜひともですね、ユンタンジャ出番ですよ宛てにね、お送りいただければまだ間に合いますよね、放送は56分で終了しますのでね、55分までに送ったらなんとか見れるかもしれませんけどもね、ご紹介もできると思いますが、はい、ぜひともね、リスナープレゼントゲットしていただきたいというふうに思いますね。もう一瞬しか言わないですからね、今聞いてる方だけがラッキーということでございましてね、はい、バイキングレストラン大気、通常であれば中学生以上1080円、小学生、860円、3歳以上540円ということでございまして、ランチタイムは、11時から午後3時までね、ラストオーダーは2時30分ということでございまして、まさに今ランチタイム中、まあ読谷さんでは行列のできる、レストランということでもう有名でございます、レストラン大気ね、もうあのプルプルテビチはもう昔から有名でございましてね、はい、そしてディナータイム、夕方5時から、夜10時までということでございまして、ラストオーダーは9時30分、こちらもなんと料金は同じなんですよね、ですからモアイとかだったらもう超ラッキーですよね、はい、そして今回はこの食事券、いつもだったらレストラン待機だけなんですけども、今回は武家屋敷ジャナテ、あのこだわりそばで有名なジャナテ、はい、向こうのですね、お食事も取れるということでございまして、沖縄そば630円から定食は800円からヤギ汁1050円ということでございましてね、どちらでも OK、はい、ジャナテの営業時間は、午前11時から夕方午後7時までというわけでございましてね、どちらでも使えるチケットでございますので、ぜひとも、この食事券ゲットしていただきたいと思います、お申し込みは電話もしくはメールでも結構でございますね、よろしくお願いいたします、はい、メールアドレス fm786@fmyomitan.co.jp、数字
そして、文字はすべて小文字になっております。FM 数字の786、アットマーク、fmyomintan.co.jp までお願いいたします。はい。昨日ね、メール入っておりましたけどもね、リスナーさんからありがとうございました。メールアドレス読むんだけど、やっぱり打てないよっていうね、キロ番組でもその話しましたけどもね、夜そういうメールも入っておりました。はい。ほんとね、私たちもそう思うんですよね。そこで、ホームページの方もですね、うちの、メールアドレス、まあ、ホームページ、パソコンからは、メッセージを送りたい方っていう風にね、そこを押すとそこに打ち込めば自動的にこう来るっていうのが作られているわけなんですけども、ホームページ上でね、メールアドレスが表記されてないということでね、ご指摘がございまして、はい。これまた、私どもの技術のスタッフの方にですね、できるだけ早いうちにですね、メールアドレスが、一面のページですぐ見れるようにね、やっていきたいと思います。面のページにね、書かれてるアドレスは、ホームページのアドレスだったんですね。私たちもちょっと気づかなくて、大変失礼をしました。今後またね、早急に訂正をしてですね、皆様の、使いやすいホームページ、見やすいホームページにしていきたいと思っておりますので、今後ともよろしくお願いをしたいと思います。よろしくお願いいたします。何かお気づきの点がありましたら、皆さんね、ぜひとも、こういう形で、送っていただければと思いますね。できる限り、皆様のご期待に添えるような放送局として頑張ってまいりたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい。ありがとうございます。さあ、メールの調子も良くなりましたね。ああ、よかったよかった。うちのスタッフがすぐ対応していただきましたね。番組には来てませんけれどもね。まあまあ、それは置いといて。はい。さあ、というわけでございまして、リスナープレゼントをお待ちしております。ペアで2組でございますね。はい。さあ、そしてはじゃなくて、そして、次の情報、イベントの情報でお伝えしてまいりたいと思います。来たる日曜日なんですけども、6月の22日、はい。これは長浜景観プロジェクト22。まあ、横断幕も貼られておりますから、皆さんも見た方もいらっしゃると思いますけどもね。来る6月22日、長浜海浜ビーチにおきまして、マリンスポーツ参加体験募集ということでございましてね。長浜海岸でですね、4歳から小中高並びに保護者の方々、マリンスポーツの参加体験をしていただきたいということでございまして、この、長浜景観プロジェクト22が、開催されます。はい。午前の部は9時30分から11時30分まで、午後は13時から午後、午後1時からね、5時までということでございまして、これね、メニューがいいですよ。ドラゴンボート、ね、あのバナナボートっていうやつですね。はい。そしてシーカヤック。ボート体験。はい。これ、ボート体験というのは、残波岬周辺までですね、こう、プレジャーボートで行くそうなんですけどもね、なかなかあそこまで行く、長浜から行くっていうのはあまりないでしょうからね、こういう機会にぜひ、参加してみてはいかがでしょうか。はい。参加対象は幼児4歳から11歳、保護者同伴、12歳から18歳の未成年は保護者同意のもと、大人であれば健康な方、年齢70歳、歳以下の方対象ということでご了承いただきたいというふうに思いますので、まあ、保険の関係上年齢制限がありますのでご了承ください。わたしまぬ海遊びね、参加無料ということでございますから、ぜひ、皆さんねご参加いただきたいと思います。6月の22日日曜日、長浜海岸にて行われます。気軽によろしくお願いいたします。受付ございます。マリンセンターの受付は、電話番号098-958-7055、098-958-7055、ぜひご家族揃ってね、ワッター島の村遊び第2回開催されますので、足を運んでいただきたいというふうに思います。よろしくお願いいたします。さあ、それから読谷村美術館からですよ。毎回毎回ね、美術館はいつも告知して、くださいということで情報をね、いただいております。また収蔵品展が開催されますね。今回は染め織でございます。はい。収蔵品店染め織ね、ユンタンザ花織とかもね、読谷は本当に素晴らしいものがたくさんあるわけなんですけれどもね、現在、日頃公開されないものね、そういうものを今回皆様に、見ていただこうということで、6月の3日火曜日から22日今週日曜日まで、収蔵品店を開催しておりますね。
ユンタンジャ花売りなどなどいろいろのございますので、ぜひね、読谷村立美術館の方に足を運んでいただきたいと思います。詳しいお問い合わせは、電話番号 958-2254 958-2254 までよろしくお願いいたします。さあ、それから飛んで6月の28日読谷村で行われます第1回平和コンサート in 読谷。日本一人口の多い村読谷村から全国へ平和を発信するということでございまして、あのざわわざわわで有名なサトウキビ畑、はい、あのサトウキビのね花肥混流去年されましたよね。その、寺島さん、奥さんの寺島陽子さんね、そして娘さんの久子さんなどがですね、今回参加いたします。それ以外にも、いろんな皆さん方が、参加されますこの平和コンサート。あ、ソベポーポーも出るんですね。素晴らしい。はい、我がパーソナリティでございますね、ソベポーポー。あ、そして古県南小学校の皆さん、混声合唱団読谷の皆さん、読谷中学校の皆さん方も参加されるということでございまして、この第1回平和コンサート in 読谷、はい、6月28日土曜日午後3時開演でございます。場所は読谷村文化センター大鳥ホールで行われます。入場料は大人1000円、小中学生は無料ということでございますので、皆さんぜひね、第1回平和コンサートの方に足を運んでいただきたいというふうに思います。よろしくお願いをしたいと思います。そして、同じく6月28同じくじゃねえや、あ、28日同じくですね、28日土曜日、第12回小学生陸上競技大会が開催されます。村内の小学生の陸上競技の、底辺拡大、スポーツ力の向上を図るとともに、人間が作り出したスポーツの素晴らしさ、楽しさが知らしめ、青少年の健全育成と相互の親睦と友情の輪を広げる場とすることを目的として開催するということでございます。6月28日土曜日午前9時から読谷村陸上競技場でスタートということでございましてね、児童参加ね、お待ちしてますということでございますので、ぜひともね、皆さん、はい、参加いただきたいというふうに思います。詳しいお問い合わせは 982-9231 982-9231、 あ、ごめんなさい、これね、申し込みはもう終わったんだ、6月13日までだからね、まあ、開催のお知らせということで聞いていただきたいと思います。6月28日、小学生陸上競技大会が行われるということでございますね。そして最後、今年でなんと30回、夏だ、海だ、ハリだというわけでありまして、もう皆さんご存知、第30回、海田村ハリ大会 in 宇佐海岸開催されますね。毎年のごとくなんですけども、私たちエフェンタンでもですね、この、7月6日日曜日のハリ大会、はい、もう朝、9時スタートから生中継で、あの宇佐海岸から中継させていただきます。もちろん、ラジオとインターネット、映像も含めてということになりますので、はい、もう世界中でユンタンジャのハーリーが見ることができる。ねえ、ハーリーは見れなくても、ユンタンジャハーリーは、もうどこでも見れる。ブラジルでも見れる。サッカーしながらでも見れる。サッカーしながら見れるかわかんないですけどね。はい、ぜひね、去年もね、カリフォルニア、からね、あの孫が出ますよということでね、メールが、カリフォルニアからいただきましたけれどもね、そういうふうにもうライブでお届けしますから、ぜひともね、皆さん今のうち、やはりね、参加される皆さん方 PR していただきたいなと。もちろん、ハリー参加皆さん方の CM も募集しておりますので、1万円からですからね、自分たち応援してくださいという応援 CM もね、出していただければというふうに思いますね。よろしくお願いいたします。さあ、それではコマーシャル挟みましてエンディングとなります。